トラオーブルに G リガスにソウルオーガ1、リバイマニア1、シャドウにミサにチェインにリリーサーにアビスにビジョンにリーブ1、バルブ1、犠牲教3、近代秘術に死者蘇生1、清掃にサルベージに意識の下準備1、ソウルチャージ1、羽ぼうき1、ミラーホース1、宣告1、警告1、奈良家に虚脱2です。採用理由ですね。テトラオーブル必須です。リリーサーやバルブを落としましょう。テトラオーブル入ってるだけで楽しいですよ。ジルギガスにドローソースで打点も高いので採用です。軸とか関係なく入れましょう。あります、普通に。それでも。ソウルオーガ1、リバイマニア1、8儀式1枚ずつです。それぞれ優秀なので入れましょう。シャドウにチェーンが入っている関係で2枚です。3枚では構いません。チェーンを抜いてね。ビジョンと一緒に3枚ずつ入れて、チェーン抜いては構いません。ビーストにこの辺釣ってきます。チェーンにこの辺や儀式魔法サーチです。リリーサーに協力です。儀式といったらこれですね。アビスに、この辺持ってきます。ビジョンにこの辺持ってきます。P1、ここ持ってきます。バルブ1、月下流出します。テトラオーブルと一緒に。で、秘術が2、これですね。最近エクシーズ増えてきたんですけど、例えば ABC の除去だとかに使えますね、非常に。レベルを調整できるので、相手の場を使って非常に強いです。むしろこれないと ABC に太刀打ちできません。犠牲教3、まあシンプルですね。リチャといったらこれですね。って感じでざっくりですけど終わります。